あ、じゃ飯田さんと対戦してあ。はい。負けて YouTube がバズるっていう、こいんなバズや、り方するとはね。いや、本当ですね。思っても見なかったですね。だってなんか、はい。強いんだけど人気出ないっていうかフォロワー増えない人っているじゃないですか。例えば、はい。申し訳ないですけど、川島さんとか、はい。モハンさんとかって、はい。強いけどなんかフォロワー増えないじゃないですか、謎に。ああ、確かにそうですね。川島くんはもうずっと出てますからね、しかも。で、ニッケン君もそっはちい。側だったわけじゃないですか。はい、そうです。もう今でもそうです。い僕。やいやいやいや、今はいや。もう、飯田さんがのはい。相手、ニッケン君、でもこいつめっちゃ強いらしいよ、え、マジで？っていうのでみんな見てるんでしょうね、ニッケン君。はい。もう強すぎましたね、本当に。で、なんか山岡さはんい。からなんか言ってましたけど、はい。ニッケン君ってあんまり練習してないって本当なの？練習、ああ、そうですね。多分みんなが思ってる以上に、ガツガツやってなくて、もう僕、本当に自分のペースでやってて、なんすかね、昔から本当、こう自意識過剰というか、俺は強い、俺は強いって、ずっと、こう、自分を無駄に信じて、自信がずっとあって、本当に、だからやっぱなめてるんですよね。格闘技とか人を。でも、本当に今回、すごいいい経験させてもらって。で、まあ練習は本当に、そうっすね。そのチクリが入ってる以上、もう正直に言うしかないですけど、みんなが思ってる以上に練習はしてなかったっすね。憲法でしたっけ？はい、日本憲法と言います。日本はい。憲法ってはい。何なんですか？端的に言うと。日本憲法って、まあルールは剣道みたいな感じで、面へぇ。と胴と、点数の取り合いみたいな。はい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 。先はい。に日本先取した方が勝ちで、で、一応金的もあるんですよ。えぇ。当てちゃダメなんですよ。寸止めなんですけど、金的も点数取れるし、あと関節技も点数取れるんですよ。ただ、ローキック、下半身への攻撃、ローキックとか足関節技がダメなんですよ。で、まあ、面打ち、胴打ちってあって、それが手でもいいし足でもいいんですけど、パンチキック。で、大体試合時間が1分半とか2分ぐらいで、先に2本先取した方が勝ちっていう。それはプロとかはもちろんないですもんね。そうですね。プロってのはないですね。ただまあ、一応こう、年齢というか学年、小学校1年生、2年生だーってきて、で、高校生がもう一気にこう、1年、2年とかじゃなくて、高校生の部っていう、高校生のごっちゃになって、で、高校卒業すると、そこからもう一般男子の部って言って、もう大学生と大人はもう混ざるんですよね。自衛隊もみんなごっちゃ混ぜでやるんですけど、僕で中卒なんで、高校、最初の1回目か2回目ぐらいの大会までは、高校生の部で出てたんですけど、高校行かなくなっちゃったんで、みんなが高校生の部の時は僕、一般男子の部で出てました。え、なんで学校を辞めたんですか？高校。一年経ったぐらいの時に先生に来なくていいよって言われて。東京の高校ですよね。いや、違います。僕その時まあ豊橋にいました、ね。愛知県に行った。へえ。それで親とかだって、いや、行きなさいってなるじゃないですか、学校。行きなさいって言われてて、で、行ってるもんだと思ってて、で、僕しかも学校定時制しか行けなかったんで、だから、学校自体も緩いんですよね。1日2日来なくても別に家庭に連絡が行くわけじゃなくて、で、夕方からなんで、その学校行ってこいって言われて、行ってきますって言って友達の家遊び行くとか、そのまま朝までどっか遊び行くとかで。ガチ不良だったんですか？いや、僕そんな不良じゃないですよ。喧嘩とかはしなかった。喧嘩は、まあそこそこですね。そんなめちゃめちゃしてたわけじゃなくて、喧嘩も売られても、売られることがそもそもあんまなくて、ガタイ僕がいいかから、ら。体格、そうっすね、いい方でしたね。喧嘩売っても買ってくれるやついなくて。夜間、その定時制行った時も、同じクラスのやつに喧嘩こうやってバーって言ったら、誰も買ってくれなくて。で、何週間経ってから、お前ちょっとサイゼリア来いよっていきなり呼び出されて、行ったら、その喧嘩売ったやつ、7、8人に囲まれて。で、結局、別に殴るとかそういうわけじゃねえけどよ。お前あんま調子乗んなよ。って言われて終わりました。それこそ十人二鬼みたいなエピソードよ。いや、
10人2期は倒してるじゃないですか。僕はあの、うん、なんかやられるとかやり合うのかなと思ったら、そういうのなくて、ただ口頭で調子乗るなよって言われて、調子別に乗ってないけどつって、別にやるなら全然俺やるよっつったけど、なんか特になんもなくて。愛知県マジでちょっと不良多くないですか。やばくないですかマジで。どうなんですかね、今は分かんないですけど、僕の時代の時でもそこまですごいいたわけじゃないと思うんですよね。本当に強いやつとかってそんなにいなかったし、大体がもうみんな、なんかガタイとか、あの、こう見た目で判断するような連中が多かったんで、なんか、もう花からこう、なんていうんですか、喧嘩しに行くやつってのはいないっすね。なんか、弱いやつばっか選んで喧嘩売るやつが多かったんで。なんか、今後、その、コメオさんとかはじゃあ、ライジン目指しますとか、はい。あの、みんないろいろ、夢というか目標があるように思うんですけど、日系くんって、どうなりたいんですか、はいはい、どうなりたい、どうなりたいか。例えば、プロの格闘家とか、はい。フォロワー増やして、YouTube チャンネル登録50万で YouTube だけで生活できるようになりたいとか、はい。女にモテたいとか、はい。どうなりたいんですか。まずはやっぱりこう YouTube、それこそブレイキングダウンが始まる前からこう友達と3人でやってて。あ、そうなんですね。はい。で、まずはこう、自分らのこの好きなことをやっていくために、やっぱりこう影響力やっぱ欲しいっていう話をしてて。で、僕が格闘技で、もう一人がこう、俳優さん、役者さんで、で、もう一人があの、お笑いが好きっていうのがいるんですよ。ほうほう。で、みんな各自こうやっぱりおのおのやりたいことというかあって、で、僕はただ単にその格闘技は本当に好きなんですけど、なんかこうプロになりたいとかライジン出たいとかっていうより、なんすかね、僕は本当にただ単に殴り合いしたいだけなんですよ。僕殴られるのも好きなんで、だから なんすかね、特にこう今後こう、なんて言うんだろうな、なんか誰かみたいになりたいとかそういうのなくて、なんか一人だけこう、目標がないじゃないですけど、まあでもとりあえずは YouTube 収益化っていう目標は達成できたんで、こっからもうちょっとあの、YouTube だけでとりあえず食っていけるように。でも格闘技一本だけじゃ僕は厳しいと思ってるんで、こうメンバー3人で協力して、いろんなことをこうチャレンジというか、なんかやっぱりなんていうんですかね、僕はやっぱ花ないんで、だからなんか、ま、いろもう中途半端なんですよね本当いつも、はい、どうなりたいっていうのがないんですよね。でも、まあ、でもはいはい、ブレイキングダウンの門番みたいな、なんかとりあえず俺を倒していけみたいな、はいはいはい、なんかそうであってほしいというか、やっぱり次も出てほしいですよね。そうですね、やっぱり出たいですね。ブレイキングダウンはやっぱ好きなんですよね僕。あの1分間っていう、やっぱ僕体力ないってあの10人に気に言われたと思うんですけど、うん、やっぱ体力は本当になくて、もちろんタバコも原因っていうのもあると思うんですけど、そもそもがまあ練習量なんですよね。きっと体力つけるっていうより、その1分とか3分の戦いに慣れる、体を慣らすっていう方が多分もう年齢的にもあると思うんで。僕今年で32になります。そうなんですか、めっちゃ若く見えますね。はい、はい、よく言われます。へー、32になるんですよ。そっか、はい、やっぱり結構いろいろこう自分でも限界とか天井っていうか、なんかこうあ諦めっぽいとこはやっぱあるんで、もう今更無理だろうとか、まあ年齢的にもきついぞってこうやっぱ思っちゃうんですよね。いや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 、なんか今日はちょっと体調が悪いからか、ちょっとネガティブじゃないですか。いや、すいません、すいません。いや、でも本当に、そうですね、僕、多分みんなみたいに、あ、俺が一番面白いとか、なんかこう、そうですね、なんか飯田さんに任されて、いろいろこう、自分を知ったというか、はい。え、あの、ニッケン君って、なんでこんなにブレイキングダウン、はい出場できたんですか。例えば、はい、1回でもう出れない人もいるわけじゃないですか、
はい、例えば、まあ、名前出すとあれですけど、はい、いっぱい出て、まあ、勝ったにしろ負けたにしろ、はい、次がない人もいるけど、はい、なんで日経君何回もブレイキングダウン出れたんですか。それ分かんないですよね、僕も。あのブレイキングダウンって一応誰でもエントリーできるじゃないですか、うん、第2回大会で初めて出て、で負けて、で YouTube 的にこう知名度を欲しいなと思って出たんですけど、やられて、でまた第3回大会がある、あ、まだエントリーできるってなって、まあでも負けてるし無理だろうなと思って一応エントリーしたんですよ。そしたら、あ、受かっちゃったみたいな。それは何なんですか。いや、わかんないんですよね。だから僕、あのね、ブレイキングダウンとかアベマさんとかと、そう、別にズブズブな関係もないし、うん、でかといってあのミクルさんたちと同じ豊橋とはいえ、うん、なんかこういうつてとかそういうのがあるわけでもないですから、だからわかんないんですよ。なんで俺受かったのって自分でもびっくりしてるんですよ。だからそこはあの花がないとかおっしゃってますけど、はい、やっぱり運っていうか、はい、力なんで、はい、で今の飯田さんにつながって、はい、現に40万再生とかしてるわけじゃない、はいはい、で全然チャレンジャーの方でもいいですし、別に僕どっちでもいいんですよね。多分見てる人が負けたのにまたあっち座んのかよって思うやつも多分いると思うんで、うん、まあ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 、だから別に全然チャレンジャーで、ね、なんならチャレンジャーの方がこう対戦相手選べるじゃないですか、うん、誰とやりたいとかで、ね、僕もちょっと戦いたいやつがいるんで。誰ですか。もう言っていいですかね。言っても、うん、まあどうなるか分かんないですけど、僕川島くんとリベンジマッチしたんですよ。ああ、リベンジしたいんですか。はい、僕の中で一番やっぱり楽しかった殴り合いで、あのちょっとじゃ勝負がもうじゃんけんみたいなとこがあったんで、あの当たった方が勝ちみたいな、あれが好きなんですよね、僕本当に。まあでもじゃあ仮に川島くんが誰かとやるってなったら別に全然対戦相手自体は僕誰でもいいんで、だからもし次第6回エントリーして受かったら、あのどんな人とやってほしいかっていうのを、あのインスタとかツイッターでそのファンの人たちにこうやって何ですか、アンケートみたいなの取って、ちょっともう頑張ります。本当にこんないろんな人に認知してもらえたんで、次はちょっとしっかりね、勝つとこう、それこそワンパンで倒せるとこね、ちょっと見せたいなって思います。うん、すみません、体調悪い中。あ、いえいえ、ほんとごめんなさい、なんか、すみません、こんな。とんでもないです。ちゃんと喋れてましたか、僕って。いや、全然大丈夫です。ただ、あの、ドキュン、バキュンが多かったですね、編集が。いや、ごめんなさい、それごめんなさい。とんでもないです、とんでもないです。はい、いや、ちょっと、いろいろ、貴重な話を聞けました。いやいやいや、本当になんか、ありがとうございます、僕なんかを。じゃあ、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ではまた、どこかで。はい。はい。よろしくお願いします。お大事にされてください。はい、ありがとうございます。失礼します。はい。